いつまでも見捨てないで、いつも私の意見をちゃんと聞いてくれてありがとう。そんなやっちゃんの背中を見てこれたから今の私がいると思います。いつまでも女性らしくキラキラしているやっちゃんは私の憧れでもあるし、尊敬できる存在です。これからも変わらないでずっと仲良くしていこうね。産んでくれて本当にありがとう。2人の間に新しい命を授かったことが分かりました。少々の手伝いを感じてはおりますが、早くも新しい家族ができることの喜びと責任をかみしめています。ご結婚おめでとうございます。乾杯。乾杯。 Have you ever ever loved someone? So much it makes you wanna sayI love you, baby. Yeah. まあ、明るい光なら笑いも2倍で、でこの先赤ちゃんも生まれて楽しい家庭になると思います。最後になりますが、今日のドレス姿すごく綺麗です。2人の幸せを心から願ってます。大人になっても、笑って過ごせる親友っていうのは数少ないと思いますね。だから本当に僕は、幸せな存在だなと思って、また水木さんが増えて、もう僕も仲間が増えたんじゃないかなという、まあ、気持ちで日頃強いです、はい。厳しい仕事に入ったのかなと。何しろ体をですね、大事にして水木を守っていくように頑張ってもらいたいと思います。いつも私のことを大好きでいてくれて本当にありがとう。これから待望の孫も生まれます。またたくさん出かけたりしようね。至らない二人ではありますが、どうか末永く お引き立てまでをよろしくお願い申し上げます。